あのゾクッとするエキゾースト音、聞いたことある？それ、フェラーリ 458GT のサウンドだよ。このマシンは、サーキット生まれ。けど見た目は超エレガント。4.5L の V8 自然吸気、570馬力、レッドラインはなんと 9000rpm。やばすぎる。デザインはシャープで攻撃的。でもちゃんとフェラーリらしい高級感もあって、ただの速い車じゃない。そして何より、ハンドリングが神レベル。まるでドライバーの心を読んでるみたいに曲がってくれる。フェラーリ 458GT は、ただのスポーツカーじゃない。これは、五感で感じる体験そのもの。